謙信殿は日の本の軍神。やはり軍神と呼ばれる方は風格をお持ちですね拙者の父もいるだけで戦場を圧倒するほどの官兵軍神の小樽を誇るべからずえっ南次己を誇るべし今の南次はただ偉大なる父を見上げるわらべ。 かかる様では己は誇りえぬそれは確かに拙者は父上に憧れるだけの未熟者かそれを返したならば見えよう偉大なる父にない己自身を磨くべししかして初めて汝は軍神の光景足りえん軍神の後継。 ありがとうございます、謙信殿。拙者も、父を超えるべく、己を鍛えます。謙信殿、あなたの旗の文字は、どのような意味なのですか謙信の尊崇せる、美車門天。その一字を拝借せし者。そうだったのですか。そういえば、皆さんの世界の旗は、 特徴的なものが多いと聞きましたしかり例えば我が宿敵の旗は風林火山孫子汝の国の兵法に由来すると聞く石田三成は第一大万代吉これなどはかの者の,の理念であろうなるほど皆さん自分が掲げたいものを。 自由に記したのです、ね、何時ならば軍心かいえそんな大それたことは前にお叱りを受けて以来励んではいるのですがまだまだ父上や謙信殿には遠く及びません目指すところは高くあれ己が何者かを掲げるもよし何を目指すかを掲げるもよし それが旗印なり何を目指すかを掲げるかそれはとても息が上がりますねいつか拙者も軍神の旗を掲げてみたいですその息やよし寛平これよりも我らともに戦場の邪を払わん寛平 精彩がいつも鍛錬に付き合わせて悪いなとんでもないそれは拙者も望むところでこちらこそいつも観光が世話になっていてすまないいや気にしないでくれ放っておけなくて俺が勝手に色々やっちまってるだけだしお前は下に3人もいるから世話するのも大変だろ俺でよければいつでも頼ってくれよああ そうう。させてもらおうしかし皆強いからな世話というほどの世話は強いのはまあ認めるけどお前以外になんかこう天然なところがあるよなそうなんだ観光は放っておけばすぐに食事を抜くし漢作は女性に言い寄られても気づかないし。 銀兵は己の怪力に気付かず物を壊すし戦場において不安はないが普段は目を離すと心配で心配でうんうんよくわかるぜ俺も注意して見ておくようにするからお前もあんまり根を詰めすぎるなよそう言ってもらえるとありがたい趙宝、よろしく頼む 重宝ぶん疲れているようだがどうしたいやお前の弟と妹が思ったより大変でなどうしてああ行動範囲が広いんだ父上に鍛えられたから体力は十分にあるんだだから目を離すとどこへ行くかわからない <laughs> すまない重宝には迷惑をかけてしまったな 俺が勝手にやったことなんだから謝るなってけど兵平のこと尊敬したぜ俺は清彩と時々寛公ぐらいだったがお前はずっと三人の面倒を見てきたんだもんなその目配りと包容力を見習わねえと俺なんかまだまだだって痛感したそんなことはない重宝の優しさには。 頭が下が下る思いだ。異世界で気を張っている中協力を申し出てもらってどれだけ楽になったことかそっかまあ役に立てたならよかったぜこれからもお互い協力し合うってのが良さそうだなそうしてもらえれば心強い頼りにしているぞ重宝ああ任せてくれカ兵。